けろ、カフェ。ボッタ、しっかりしろ。必ず助けるからな。やめろ、ケダモノどもめ。お侍様、橋を渡れない。もっと叫べよ、アッパー。家族に見殺しにされそうだぞ。デルシェフタンクテウルジュフェアブラギジュルスンフニギンアッ。ジン、勇気を持って敵を見据え、巨に乗ずるは臆病の印。お許しを、おじゅ。これで最後だ。文太を助ければ。矢が止まった。兵は倒した。痛めつけましたか。一番手は誰だ。
穏やかな旅に出ようか。足立家の親方、政子殿がおるはず。政子殿、足立家のご一族、誰かおりませぬか。争いの後だ。猛虎ではないが、野党でもない。正体を調べるか。何者かが押し入ったか。犯人を突き止めねば。薙刀、足立家の女のものだな。家族を守ろうとしたのか。窓から子供を逃がそうとしたようだ。生き延びた者は馬で逃げたのだな。馬屋を調べよう。馬屋は空だ。誰かが奪ったか。乾いた血。蹄の跡。逃げた者がいたのか。追ってみよう。足跡、追っ手がいたようだ。急兵に狙われたのか。この乗り手、巧みに矢を避けておる。馬のむくろ、これは足立家の馬だな。死んです。親方に賊がおりました。生き残りを探しておったのであろうな。夫が息子らと菰田へ出立した夜のこと、刺客どもが来たのだ。子供や孫らを姉に託し、二人の息子の嫁らと共に戦ったのだが、多勢に無勢、私だけが生き延びた。さながら菰田の戦。私の戦は終わっておらぬ。皆をここに埋めた。一族の眠る場所だ。必死に助けよう。これから小金寺へ向かう。お一人残されるとは。一人ではない。刺客が生きておる。刺客に見覚えはない。よその百姓だろう。百姓が武士の館を襲うとは。ただの賊ではなかった。
何者かが我が領地を狙った者。お主一人で。酒井様、お達者のようで。住職殿か。草原か。さようで。酒井と手間を取らせたな。めっそうもない。鶴の夫の調子はどう。甲冑師を探すか。農夫を殺し回ってる侍がいるらしい。どんな鎧でも結構です。雅子殿の使い。よくお似合いでございます。鎧は得たな。良い具合です。それはついてこい。襲撃の陰に草原がいると。刺客が来る前に奴が館を訪ねてきた。あの坊主は石膏なのであろう。そうと決まったわけでは。ああ、だが疑いたくもなるさ。奴は秋の初めに神谷方から突然やってきたのだ。猛虎の噂が流れ始めた頃。だが足立の所領はそうやすやすとは奪えぬ。そこで戦に乗じた。あの坊主抜け抜けと。草原め、急いでおる。まるで巣へ戻る狼よ。ここからはしゃがめ。私を利用しましたな。恐怖心を煽って尻尾を出させたまで。おかげで住処に向かっておるぞ。こちらへ。見られぬように。手間を取らせよう。見られたか。いいえ、走り出しました。行くぞ。隠れましょう。
近づきましょう。こっちだ。まさかお前生きておる。武士を連れておるぞ。はあ、館で仲間を殺した武士だろうな。アホどもめ、わしの肩入れが筒抜けだ。見つけ出してこい。声を抑えてくれ。わしは中で休む。やつらを殺すまで戻るな。あやつらが一族の敵。太刀を抜け。お前を殺せば名を残せるかもな。我が一族の敵。もう逃げられぬぞ。なぜ足立家を襲った？済んだら知らせろ。飯が尽きている。長くいたのだな。替えの武具、援軍が来るはずだったのか。名前と家紋だ。雅子殿に聞くか。何か見つかったか。泡の味がおかしくない。まさかあなたも。ジン、こっちに来い。まさこ、見失う前に出立するぞ。宿での件があったゆえ寺においでとは思いもよらず。貞男の弟を見張るついでに一族を弔ってやりたかった。すでに葬儀は済ませたのですか。犯人を殺すまで辛抱する。父上が死んだ夜に別れを告げたのですが、痛みは癒えました。埋葬はしたぞ。それで十分だ。今はな。食事は毎日取っておられるのですか。ああ、昨日は米と魚を少し。若い武士でも腹を満たし腕を休ませねばなりませぬ。お主、この私を年寄り扱いするか。滅相もない。腕は動く。心配は無用だ。そろそろ八郎に。
そこにおる男、荷車。あれが八郎、貞男の弟だ。何も忘れてないよな。あれはどうだ。あったあった。さてだ。動いた。では後をつけるぞ。近づきすぎて見つかるなよ。おとなしくしていろよ。お前も餌が欲しいだろう。散歩日和だな。もし猛虎に出くわしでもしたら逃げ切ってくれよ。先客だ。あまり顔を出すでないぞ。食べ物、飲み水、もろもろです。見せろ。ああ、こちらです。酒をよこすって話だ。八郎、マルケの男、ラオサの弟だろ。マルケに変わる。でも奴の酒はうまいんだ。諦めろ、今日はフミしか持ってないぞ。これはお前の命よりも大事だ。届け損ねれば村長に殺されてしまうぞ。サダオは家族思いだな。ろくな一族ではないぞ。いとこは族だしな。クタの村が不作になった時、騒乱が起きたことを覚えてるか。あらがう村人を殺した族は誰に雇われたと思う。知ってる、サダオだろ。卑怯な。ああ、やはりな。お前も喋りすぎると賊に襲われるぞ。木こりの家、ぞ。撃ってこい。心の内では震えているんだ。袋に尋ねること。貞男からの文、八郎が渡したもの。隠れ場は分からぬか。
ジン、来たか。マサコ殿。酒井様。忘れてはならぬぞ。それで隠れ家を思い出させておるところです。何？サダオを助けるとヒナに話しました。できぬ約束をしおって。ヒナの信用を得たかったのです。嘘をついたのだな。救えるならば救いましょう。嘘ではない。失敗したらどう弁明するのだ。サダオの罪は深く、マサコ殿の裁きに物申す気はないと。館のあらゆるものが家族が死んだ夜を思い出させる。あなたの親里にはどなたかいらっしゃるはず。訪ねてみては。兄は数年前に死んでしまった。そして姉も殺されておった。金色の帯で見分けるのがやっとだったがな。思い出させてしまいましたね。忘れることなどできぬ。あの音楽が懐かしい。礼を言う。やめて、来ないで。ああ、館へ急げ。おのれ。ヒナ、死角を捉えるぞ。急げ。辺りを調べよう。足跡があるはず。こっちだ。なぜヒナが狙われた。サダオから遠ざけるためであろう。すべて筒抜けであったか。我が館に向かう道中で姿を見られたからな。あえて見せたのでは。おとりに使ったのですね。サダオが来ると踏んだのだ。なぜ黙っていたのですか。言えば止めたか。守ると約束したのです。足跡は一人分。死角は一人で乗り込んだのか。ヒナが死んだ今、生け捕りにせねば。お長編地、さあ来い。お着け、助けて。殺させるものか。殺せなくてんな。血が止まらない。こんなところで死にたくない。
だ。どこかに隠れろ。八郎、サダ。八郎は文を届けていた。もしかすると何かあったか。補給路の地図です。で亡くなったのかと、ここで死ぬかと思いました。行け、達者でな。どうぞお受け取りください。坂井様、お助けく。足は痛いし、腹も空いたな。この野営を束ねる僧に会えと言われた。八郎が持っておった地図を読み、困っておる様子だが。どうかご無事で。もうこれから行かなくはなりません。そこの神社、猛虎どもに壊されてしまった。奴らが対馬に来る前は、満月の旅に参ったと言うのに。ヤギ。酒井様、お達者でいらしたか。純真。雅子様がいらっしゃっ。用心しないとね。行く先々で女がいる。何かご入り用でしょうか。何が起こってるんだろうね。知りたいなら教えるね。何か分かったか。サダオはかがり火台。サダオはなぜ裏切りを。私が奴を咎めたからだ。米を盗み飢えた民を。クタで米が足りないゆえんでしょうか。証明はできぬ。村はひどい有様であった。奴は何かを隠しておるのだ。悪人は隠し事がうまいものです。万兵がおります。腰抜けは隠れておるか。サダオ、首を荒らせば撃っておる。侍の技とやらを見せてみろ。
館で死ねばよかったものを。ああ、死にたかったさ。クズ。殺したのですか。他の裏切り者も見つけ。少々手荒だが使えそうだ。かかってこい。オントンとシェウヘ。
お侍。何があった？お気をつけて。すでに兵が集まっているはずです。キュードの逃げるもの。猛虎兵、小屋の男らと戦ったのか。アキウドはおらぬか。通行証はないな。もう子供。どこらが狙いか知らせてやらねば。通行証を持った。うわっ。兵は後を残しておるはずだ。あった、あっちか。脇にそれた。アキウドはあの中におるはず。
動くな。ありがとうございます、お侍。礼などいらぬ。猛虎に加担して。ああ、なんてことを。どうすればいい。もし、あなたもアザモ勢のご加勢に。聞いたことがないな。我が家を追い出された。何をしようとしたんだっけな。蝶が近くの百姓の家におります。野営の場所を聞いてみましょう。幼い頃から憧れてきたお侍様と肩を並べるとは恐れ多いこと。太刀も馬も扱えるではないか。私の村は幾度となく海賊どもに襲われ、父も母も殺されてしまいました。身を守る術はそれから苦労して磨いたこの剣の腕、役に立つといいのですが。我流の武士ということ。あれは火事か。あの家から。猛虎だ。おい、ハルボ。私が会うはずであったものです。
ここを襲うなら。お急ぎください。待て。やりました。腕はあるが焦りは。